はい、皆さんこんばんは。本日はですね、この WE の、P90、こちらがですね、ちょっと久しぶりに打ったらですね、ガス漏れ、P90 はですね、ご存知の通り、マガジンにタンクがあるのと、それとは別にですね、銃本体にですね、ガスのタンクがあるんですが、今回のガス漏れは銃本体側の方のですねガス漏れが発生してしまいました。ちょっと聞きづらいかもしれないですけど、漏れてる音を動画に撮りましたので、ちょっとお聞きください。はい、ですね、ここから注入されてるんですけど、多分ですねここから漏れてると思うんですが、この際ですね、ちょっとガスタンク全部ですね、どんな感じかちょっと見てみたいと思いますので、P90 全体のですね分解を行っていくのと、ガス漏れの修理、こちらの動画をですねお送りしたいというふうに思います。はい、それではですね、まず通常の分解できるところですね、分解したいと思います。はい、ボルトとですねこちらを外します。あとですね、こちらのバットプレートを外して、で中にですねこちらこの部分をレバーを上げながら引き出す、ハンマー部分が取り外せます。はい、あとですね、この P90 はですね基本こうモナカ構造っていうんですかね、ここを半分に外れるはずなので、ここにそれぞれあるですね六角のネジをですねまず外していきたいと思います。はい、ネジを外した後ですね、これ長さがそれぞれちょっと違うみたいなんで、場所はちゃんと分かるようにしておいた方がいいかもしれません。はい、全部でですね10本ですねネジを外れました。はい、これで外れるかなと思ったんですが、どうもですねこのマガジンキャッチですね、これが引っかかって取れないので、これをですねこんななんていうんですかね、ペーパーナイフみたいなもんですね、ちょっと外したいと思います。はい、ちょっと乱暴ですけど、ちょっとこう外れた形になってます。はい、そしたら、外していいと思います。慎重に外していきます。はい、一応ですねこちらが外すことができました。はい、今ですねこのセレクターレバーを支えているこのバーネットピンがですね飛びました。この外す時にですねなくさないように気をつけてください。はい、あとですね、トリガーレバーですね、これもゴム、バネが入っているので、開ける時ですね、なくさないように注意してください。はい、これがガスタンクだと思われます。でこれはこの通りですね、トリガーバーとつながってますけど、簡単にこうやって抜けば外れます。はい、一応ガスタンク自体はですね外せました。はい、じゃあちょっとガスタンクに軽くガスを入れて、どこから漏れてるか確認したいと思います。軽くですねガスがシューって漏れてますね。多分ここから漏れてると思うので、ここが一応ここは上下分かれるようになってるんですけど、
多分ここは漏れてないと思うので、ここを外してみたいと思います。はい、これで一応ガス抜けたと思うんでネジを外していきます。はい、外れてですね、はい、この3つのパーツが取り外せました。でこの中はですね、まあ一応リングは入ってないと思うんですが、一応ここら辺ですねグリスと塗ってですねガス漏れを止めてみたいと思います。はい、グリスを塗ったので元に戻してみたいと思います。はい、じゃあこれでまたガスをちょっと入れてみたいと思います。はい、一応ですねガスの音は聞こえなくなったと思います。はい、一応これでガス漏れの修理はできたと思います。ただですね、ちょっとまだ不安定なところあるので、もしかするとオーリングを交換しないとダメかもしれません。はい、それではこの後ですね実際元に戻していきたいと思います。はい、まずですねガスについては、ここの形とですねここが合わさるようになっているので、まずここにはめます。でこれがトリガーなんですね。でトリガーはですねここの溝で動くような、こうですね、こうやって動くんですね。はい、でこれがセレクターですね。でセレクターはトリガーの下にこうはまるような感じになるんで、形的にはこの真ん中に丸があってですね、それがここにつながるみたいなんで、セレクターとしてはここにはまる感じですね。でトリガーが一応こんな感じではまります。でセレクターをですね固定する、先ほどちょっと飛んでしまったバネとか一式がこの下に入る形になります。でこれがですねここの上のですね、これがですね沈み込んだ形でこの下に入るようにしないと、このセレクターが動かないぐらいこの先端が出っ張ってしまうので、それがちょっと難しいです。ちょっとやってみたいと思います。はい、今こんな感じではまってます。ただこれちょっと油断するとですねバーンって飛んでしまうので注意してください。で一つ忘れてましたが、トリガーバーがこのタンクの下を通ってこんな感じになります。まずそのタンクの下通して、でトリガーのここに溝があるのでここにこんな感じではまります。はい、トリガーのバネですね、こちらで、これをここにですね溝がありますので、その溝をここに合わせるような感じになります。でこれもバネなので注意してやりたいと思います。はい、一応こんな感じで収まりました。はい、あとはですねこの蓋をしたいと思います。で一つあとですね、ここの先端にこういうパーツがくっついてますんで、これポロッと外れますので、ここにくっつけてからつけるようにしてください。はい、あとですねすごく見づらいんですが、ここにですねレバーがあるんですね。でこれをですねこの
これがですねマガジンが入ってないと発射できない仕組みなんですけど、この下にですねこのレバーが入るようにこのマイナスドライバーとかでですね押し込んで冷めます。これの下にこのレバーですね、ちょっと分かりづらいと思うんですけど、これが入る形になります。はい、ここまでいけばあとはですね一応このレバーですね、マガジンキャッチをこの通りはめます。はい、あとそれではですねネジを締めていきたいと思います。はい、ネジの取り付けが終わりました。はい、あとは通常分解を元に戻していきます。はい、通常分解の元に戻りました。それではですね、ガス漏れがないかもう一回チェックしたいと思います。はい、それではですねマガジンを装着してみたいと思います。一応装着したところ、今のところはガス漏れの音はしてないですね。それでは空打ちですけど打ってみたいと思います。はい、ですね先ほど空打ちができなかったのですね、取り付ける時にも説明した通りですね、このレバー今動いたの分かりますかね。これによって上下するんですね。これがこのレバーの下にちゃんと入ってないとマガジンが装着された時に打てるような仕組みになってて、これが今入ってなかったんですねしっかり。なのでちょっと空打ちできない状態だったと思います。再度ですねこれで空打ちして、ガス漏れがないか確認したいと思います。はい、それでは再度マガジンをはめて打ってみたいと思います。空打ちになります。はい、この状態ではガス漏れはしていません。それでは空打ちしてみたいと思います。特にですねガス漏れの音はしていません。はい、それではですね、以上でですねWE の P90 の内部ガスタンクのですねガス漏れの修理と、あとはですね全体の分解の様子を動画に撮っていきました。皆さんですね同様の修理やあとカスタムにですねこの動画をお役立ていただければ幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。